はい、こんにちは。はい、今日は昨日ね、WBC のライトフライ級のタイトルマッチ、矢吹対健志郎、まあ、あの試合を見てどう感じたかっていうのをちょっと話してもらえたらなと。すごかったね。もうガッティ・ウォードを彷彿とさせるような殴り合いだったね。まあ、ああいう試合展開になったら、まあ、矢吹君の展開なんだろうね。まあ、結構下馬評ではやっぱ健志郎選手が、いや、もうそれはそうじゃない。だって海外のニュースサイトでは今年一番の番狂わせだみたいな書いてあったりするところもあった。あ、そうなんだ、うん、試合終わった後にでも、まあ、伊藤さんもそうだったけどさ、なんかこの世界チャンピオンになるっていうことがやっぱこの目標だったから、うん、なんか取った後放心状態になるじゃないけど、あ、まあでもそれはさ、そういう本当にね、私は経験ないけどもね。だってもう死んでも構わないって言って試合に臨むっていうようなコメントを記事でも読んだもん。まあ、なんかあとね、ちょっと印象的だったのがその試合前のコメントで、健志郎選手が詰めて倒しに来てくれればチャンスがあるってこと、自分にチャンスがあると、うん、でそれに対して健志郎選手が、まあ、そういうことじゃないんだよみたいな、うんうんうん、まあボクシング感の違いだよね、2人の、まあこういう言い方が適切かどうか分かんないけど、矢吹君は剣闘だよね、で健志郎はボクシングだよね、科学的なボクシングっていう、ボクシングスタイルもそうじゃない、うん、でその、もう死ぬつもりでやるっていうのもそうでしょ。そういう言葉の節々にそういう感が、ボクシング感があるよね。内面的なその覚悟みたいなのを口にする矢吹選手に対して、どちらかというとその技術感だったりとかっていうのが、そうだね、話してる、うんうん、健志郎選手、うん、2人のスタイルってのはやっぱそうなんじゃない、ボクシングに対する取り組みとか勝ったところもそうなのかもしれないけど、結構やっぱ覚悟を口にする選手っていうのは もちろんいるし、まあ、みんなそう思ってるんだろうけどさ、その三浦さんの話じゃないけど、元気な時はみんなそういうことを言えると、でも本当にこう追い詰められるって疲弊してくると、そんなこと言う元気もなく、うん、そういうこと言えなくなってくるみたいな。あ、だから本当にもうその覚悟、その腹をくくれるかっていうのは、腹はくくろうと思ってくくれるもんじゃないんだよ、はいはい、これはやった人にしか分かんないと思う。腹はくくろうと思ってもくくれない。それまでの1ヶ月、2ヶ月だったら2ヶ月、3ヶ月だったら3ヶ月。まあ、っていうか、まあ、はっきり言ってボクシングを始めた頃からになるんだと思うんだけど、もう、この1点、この試合のためにやってきたわけじゃん。伊藤正幸も言ってさ、この試合のために2ヶ月、3ヶ月練習してきたじゃなくて、このためにもうこの何年間があるわけじゃん。ボクシング始めてからの。だからそこでの積み重ねっていうの、一つ一つの積み重ねで、やっぱこの、最終的なトレーニングでどれだけ自分の肉体を追い込んできたかっていうのが腹をくくるってことにつながるんだと思う。これはもう自分のなんて言うんだろう、マインドじゃ無理、行動が伴ってないマインドじゃ無理だと思う、作れないと思う。だからまあ最終的にはもう本当にこの試合ね、中盤から後半にかけてはもう本当生命力の戦いだったよね。僕たちの過去の動画でも生命力の話したけれども、あれはやっぱ長丁場のボクシングだからこそ見れる試合じゃん。俺ら、まあで、まあ話は変わるけど、まあ俺らはそのなんて言うんだろう、今はまあセコンドであったり、セコンドだったりトレーナーという立場から、まあボクシングを見てるんだけどさ、やっぱターニングポイントっていうのはあの4ラウンド終わった後の採点だと思う。まあこれはみんな言うと思うけどね。オープンスコアって今までの世界戦であったんだ？WBC は、日本で行われる場合はあるよね。ただアメリカとかではないと思う。あのオープンスコアリングにすごい反対する声もあるしね。これはね、オープンスコアは非常に俺ら現場にいる人間からしてもいいのか悪いのか分かんない。我々はセコンドついて当然選手に対してまあ指示を出すわけだよ。でもその時ってリング上で行われている景色を見ながら指示を出すわけじゃん。それって当然過去の映像とかを見ながら見ながら研究する部分もあるけど、やっぱりその現場でどういう動きするかっていうのを見ると、どれぐらい疲弊してるかとか見ながら、だからラウンドごとに指示ってのは少しずつまあ、変わっていく時もあるわけじゃん。でそれはあくまでリング上で行われてる景色で、だからその時のトレーナーの役割っていうのは、まあ、トレーナーっていうのはだからもう感性だよね、まあ、感性っていうのは今までボクシングに取り組んできた勉強してきた知識と、あとはもう経験値でしょ。そういうのが積み重なったものが感性じゃん。だからもう本当、トレーナーの能力ってことになるんだと思うんだけどさ、その時トレーナーが指示する時、採点っていうのはやっぱもちろん頭の片隅にあるわけよ。
だ今はだいたいイーブンだなとかさ、まあ 1,2 ポイントは勝ってるかなとか、まあ、若干劣勢かなとか、その頭の片隅にありながら指示を出すわけで、でもやっぱり基本はリング上の動きから指示を出すんだけど、4ラウンド終わって明確にポイント差が出るわけじゃん。でこの間40対36が2人だと、で1人38対38、もうその1人なんてどうでもいいわけで、もう40対36が2人だからもうフルマークで負けてる。4ラウンド終わってフルマークって、残り8ラウンドのうちケンシロウは、まあ、ダウンは除くよ、ダウンを取ることに前提は考えられないからダウンは除くで、全部10対9でつけたとしたら残り8ラウンドのうち6ラウンド取らなきゃいけない。で6ラウンド取ったら引き分けで防衛なんだよ。だから勝つには7ラウンド取らなきゃいけない。で前半の4ラウンドでケンシロウ対矢吹のあのボクシングどうだったかって言ったら、ケンシロウはすごくいいボクシングしたと思う。帰りがあったよ、その長谷川穂積さん、まあ、4ラウンドの時点でいやもうすごくいいとケンシロウ選手、自分のやりたいことがやれてますねぐらいのこと言ってたからさ、あの本当にもちろんやりたいことやるの、やりたいことをやれてるからポイントがつくわけじゃないんだけど、まあ、パンチのヒット、的確なヒットであったりダメージっていうのが考慮されるから、やりたいことができてる方がポイントをつくわけじゃないけれども、ただケンシロウ選手はすごくいいボクシングしてたよね、ジャブをつきながら、うん、で矢吹選手もしっかりそのジャブをさ、ブロッキングしながらリターン返して、時折長いパンチで2発3発って打っててさ、まあ煽ってたじゃんパンチで、派手だったよね、まあ、派手だった、ヒットもしてたと思う。でもまあ浅いヒットなわけじゃん。でそれに比べてまあジャブを打ちながら試合をメイクしてたのはやっぱケンシロウの方だと思うんだけど、だからもちろんケンシロウ陣営がどういう風に見てたかっていうのは何も聞いてないけど、あの展開だったら4ラウンド終わった時点でまあイーブンだなと思うと思う、悪くても、はいはい、っていうかリードしてんじゃないかぐらい思うと思う。であのままの展開でいってればよかったと思うんだよね。で少しずつジャブで目も腫れてきてたしさ、それこそ内山隆と三浦隆がやった時なんて、あの目が腫れてきてる、目を腫れさせようと思ってジャブ打ってたっていう風なコメントも載ってたのにさ、まあ、どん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 ジャブでさもう腫らしていけばいいと思うんだよ。でチャンスが出てきたらちょっと距離を縮めるとかっていうのが普通にいけばね、普通に考えればそうなんだけど、あそこでポイント差あんな出ちゃったらさ、あれは結局ケンシロウのボクシング全否定されてるわけで、あの試合に関しては。これ俺らも経験あるから、5ラウンド終わってまあ取られてても1ポイントだな、まあ3ポイント、2ポイントから3ポイントは勝ってんなと思った試合で負けになってたことがあって、もうその時にあ全否定されたような気分だった。結構俺はもう動揺したと思う、セコンドジムてか同じことやってたら絶対負けるってことだもんね。絶対負けるんだよ。じゃあボクシングを変えなきゃいけないと。そうそう、だからやっぱ5ラウンド以降っていうのはやっぱり距離を縮めてたと思うんだよね若干。でも本来だったらもっともっとじっくりいたぶるじゃないけれども、ジャブでいたぶってもっと相手の姿勢を崩してから前に行くっていう判断をすると思うんだけど、もうポイント差がああなっちゃった以上はもうその段階で行かないと間に合わないんだよね。間に合わないっていうかもう倒さなきゃ無理だよね、あそこで4ポイント取られてたら。確かに両目腫れてたもんね矢吹選手もね、試合終わった後で矢吹選手の方も4ポイント取ってるなんて思ってもいないと思う、ああいう展開で、うん、いやそれは取ってるってなった方はもうこれでいいんだって思うわけじゃん、この戦い方が間違ってなかったんだっていう風になるしね。だからもう両陣営のあの採点が出た瞬間一気に変わらざるを得ないからね、特にケンシロウ陣営は。具体的に何を評価してなくて何を評価するっていう採点だったと思う。まあでもそれこそ長谷川さんも言ってたけど、まあジャブを評価されてないよね。これはでも全般的に日本のボクシングにちょっと思う。だから俺らはどっちかっていうと日本のボクシングを見て勉強するってことがあまりないんだよ。教科書はエキサイトマッチ、教科書はエキサイトマッチであったり、今だったらまあね、そういう YouTube でも見れるからね、ダゾン、まあダゾンってあんまり見ないけどね、そこでやっぱり見ていくんだけどさ、やっぱジャブっていうのがボクシングの基本はジャブ。この間は、まあ、メキシコと日本のボクシングのちょっと教え方の違いっていう話をしたけども、ただどこの国も基本ジャブっていうのは間違いないわけじゃん、前の手なんだから当たり前だよ、ジャブが一番近いんだから。でジャブでしっかり距離を作ったりゲームメイクしたりポイントを取っていくっていうのは基本線なんだけど、まあジャブの評価が少ないよね、はっきり言って思う。じゃあ何を重視してるその代わりに、まあやっぱり分かりやすいパンチなんじゃない。まあでも俺らも俺らでボクシング経験者であれば経験者であるほど、どっちがゲームを作ってるかとか、どっちがやりたいことやってるかとか、そういう目線も入ってきちゃうんで、だから
その採点おかしいよって言えない部分もある、はっきり言って。なるほどね。そのダメージとして削り合いをしてるっていう目線で見たら、うん、もしかしたらそのジャブ重視じゃなくて、うん、そのビッグパンチのインパクト重視みたいになってもおかしくないと、うん、おかしくないけど、あれだって後ろに動きながらもらってるから効きはしないと思うけどね、うん、ただまあ分かりやすいパンチだからね、うん、だからまあポイント矢部君に言ってるのがおかしいとまでは言わないけれども、ただまあジャブの評価が低いなと思う、相当低いなと思う。でももうあの展開になったらそれこそ矢部君の土俵にもうチャンピオンが上がらざるを得なかったもんね、うん、まあそこなんだと思うけど、まあ、やっぱこれはそのボクシングとか格闘技をさ深く知れば知るほど、ある一定のレベル以上になってくるとこのじゃんけん要素で全く変わるというか、昔とか何も考えないで見てる時とかはさ、強いやつが勝つただそれだけみたいなさ、うん、そうだよね、うん、強いやつが勝つ、じゃあそれはシンプルすぎるよね、ちょっとね、5人じゃあどの階級でもいいけどね、5人選手ピックアップして全部総当たり戦やったら、まあ、5戦5勝ってなかなか出てこないと思うよ、うん、よっぽど突出してなきゃ無理ってことでしょ、うんうん、だからどういうスタイルでも対応できるように、そのなんて言うんだろう、引き出しが多い方が、引き出しをやっぱ、キャリアの少ない時からやっぱり増やしていくっていうのは大事だと思うけど、ただまあでもケンシロウ選手ももうああやって前に出ざるを得ないとなった時、ここからのまあでもやっぱり世界レベルの選手だよね、自分がどんどん攻める時のパンチの選択とかもさ、やっぱ見事だったと思う。まあそれに対して矢吹選手はもう本当に打たれたら打ち返す、倍返しするぐらいのさ強い意識で、もう終わったと思ったよ試合、8ラウンド終わった時かな、うん、あもうこれつい、あ違う違う9ラウンドか、もう終わったと、大逆転だって思うと思う。俺はさ結果知ってから見たんだよ、うん、あのペーパーブック買って、はい、あのあれ試合6時ぐらいからやってたんだよ世界戦、あそうだ、ね、だから一番忙しい時間だから、うん、見れなかったから、まあ、結果知ってから見たんだけど、このラウンドでこっから逆転するのかって思うもんね。でもあんだけ顔面お互い打たれて血まみれになってさ、目腫らして目つぶれて、それでも顔面打ち合って、それでも耐えてたのがさ、お互いボディだよ、ボディって効くんだなこんだけ腹くくってる人間同士が戦ってもボディだけは耐えれないっていうね今回メンバーシップというものをですね始めさせていただきます。だメンバーシップ内では特に海外で活動する僕たちの舞台裏っていうのをどんどん提供していきたいと思います。